はじめ。いつもご視聴いただきありがとうございます。赤ゴリです。おつぐり。さあ今回はカカシ先生の強さを検証。なんか他の NPC よりも強い設定かもしれないので、それを検証しました。果たして3人の NPC と対マンをして何勝できるのか。その他にも気になる検証盛りだくさんの内容となっています。面白かったらぜひ高評価お願いします。お願いします。さあそれでは参りましょう。検証スタートです。区内が刺さってる建築、その建築を壊すとどうなるのか。区内を刺して建築を壊す、これは即起爆する。クエカン行きましょう。略してクエカン。カカシ先生のクエストでダメージを食らった後建築する、これは落下ダメージの後でも OK。 その次のトラップを設置または破壊するクエスト、これは直接じゃなくても崩して壊しても OK。 あとジャンパ設置破壊でも OK です。お次、ハンタークロークで動物を手なずける。これはハンタークロークがなくてもただ手なずければ OK。 さあそして厄介な区内をプレイヤーに当てるというクエスト、自分や味方に当ててみましたがカウントされない。今のところプレイヤーに当てるしかないですね。ジャンクロード、乗り物に乗って建築物を破壊するというクエスト、これはグレネードでもなぜかカウントされる、そして区内でもカウントされる。参考にしてください。さあショッピングカートいろいろ行きましょう。デカポや野菜などのアイテムを運ぶことはできるのか。結果は運べない。カートに乗ってグラップラーを打つと早く移動できるのか。
はめっちゃ早く移動できる。シャドウ状態でカートを動かせるのか。結果は動かせない。カートに乗ってると落下ダメージを防げるのか。結果は落下ダメージなし。運転してる場合も落下ダメージなしですね。さあ今回のサムネ、カカシ先生の強さを検証いきましょう。まずはお隣の NPC ダスクから。1回戦はじめ。勝者カカシ先生。2回戦は馬いきましょう。やっぱ NPC が逃げちゃうので今回は鉄壁で囲うことにします。あ、それとバトル前にはもしかしたら動物とバトルしてるかもしれないので必ず回復してからやってます。2回戦はじめ。勝者カカシ先生。3回戦目はシャーロット。3回戦はじめ。勝者カカシ先生。結果はカカシ先生他の NPC より強いと思う。スロー博士とのバトル見てみたいですね。実現できたら動画にしますね。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。こんな検証してほしい
がありましたらコメント欄で教えてください。以上、赤ゴリでした。バイバイ。おつぶれ。Thank you.